東北町の小崎公園というところからスタートです。の流れが早い。勾配15度ぐらいだな、ここは。満充電にしていたつもりが充電になってません。約半分よりかちょっと少なめ。だから今日は18キロですから、一回変えないかんかなというところ。この道は結構明るい。勾配も 10% ぐらいで続いてます。道路もはばかれていて本当に綺麗。まあ明るいとんでここは。本日の気温16度、湿度 19%、 すがすがしい天気です。このぐらい、くねくね道が続きます。カーブが続きます。 5.5 キロでバッテリーも交換しました。やっぱ本体にバッテリー本体についてる、ライトがライト地かランプが正常地を表していると思います。2位でした。残りが2。この道は本当に明るい。山が手に取れるような近さ近感じ。あ、ここが道が、なかったところです。地図上に道がなかったところです。ちゃんとあるじゃん。気温15度。あいつが出てこないといいのですけども、出てくるかもしれないからちょっと道路の真ん中行きます。虫がやっぱ飛んでますから、出発するときに発火スプレーをですね、ヘルメット、服、靴、などにスプレーしました。とりあえずこれで来ようと思う。予定のコースを進んでますけども、ここ多分1日で車がまあ2台3台そんなものかな。通っても トラブル対応は自分でするしかないです。よっ、持ってきてます。パンク修理、水源環境保安林。よし、ここら辺上がったり下がったりです。緑も綺麗。この時期は自分でコースを決めて、走るということをやってますけども、同じ道はあんまり走りたくないので、ほとんどが新しい道です。
ですから何があるかなと、何が起こるかなという楽しみは常にあります。道路も平らのようで、奥の湧き水、千住の森、不思議、流水公園、水温14度、驚異の冷水線、ケタルが重いなと思ったら勾配 10% ありました。ずっと走っていると本当に勾配が麻痺するんですよね。勾配見て、ああここであるんだと思ったりします。竹林が続きます。道路も根が張って盛り上がってます。怪しい道に入ってきました。ケルミソがね、これ、あ、タケノコが凍ったくり出してあります。おっと、これ行けなかったらば踊りになりますけども、バッテリーが予備がないからな。わあ、滑りそう。よいしょ、おお、初めてや、この音は。こんなところ走る、よいしょ。ルートが合ってるな。車が頻繁に通ってるような道路に出ました。大丈夫かな、これで。出た、公民館、民家、公民館かな、これ閉め直してやな、ね、公民館やな、ね、公民館だ。お、ルートを作ってるとはいえ分岐がたくさんありますから、やっぱり、地図と実際の道と比べながら走るということになります。時々道を間違えますけども、でもルートに戻るだけですから。寄った花道間違えました。こっちでした。怪しい道です。下コンクリですけども、ガタガタで、うわ、こんな感じ。うわ、また水だ。滑りやすいから。おっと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 。まっすぐまっすぐ。ここかな。うわ。あ。よいしょ。本当に行けるでしょうか、これは。ルートは間違ってない。ハイキングコースだから行けないかもしれないし、行けるかもしれない。よいしょ。うわ、
とんでもない。前輪に小枝を挟むともう大転倒のはずや。家が見えたが、いけるかな。振動がちょっともう腰を起こしとかんとダメだ。これペダルに両足かけて腰を浮かす。この落ち葉の上滑っちゃうな。だいたいよし、出た出た、日中に出た。よいしょ、残りは2キロぐらいだと思います。ここはゴーグルで見たとき、なんだろうなと思ったんですけど、ヘリポートです。ここヘリポートになってました。カバノキ公園。よっかいじゃよいしょ。